もう一緒に歩く。もうね、ここまでこいつを手なずけるとね、もうむしろね、一緒に歩く仲間っていう感じだよね、もう。OK。何？あ、バレたの？嘘でしょ？なんでバレた？なぜバレ？なぜバレだ、本当に。音が鳴ったってことか。なんか、ちょっと一瞬、目が苦しんでたもんね。やっちゃったみたいな顔してた。やっちゃったみたいな。だよ、マジで。ヘでも、しちゃったか。あ、やべ、みたいな。ブーって。まあ、生理現象だ、しょうがないけどもね。こういう緊張した場面じゃ我慢しろ、マジで。あー、あるある。ガラスっぽいのがありますね、ここに。これで、あれか。痛がっちゃったか。多分これもう鳴っちゃうのはしょうがないから。一応、こいつがあっち向いたときに、一番左に向かってるときにこっち。オッケーでーす。なんでいるんですかーい、出待ち。あ、どうも。もう名前忘れちゃった。あ、ガビ。一体何が？何度申し上げます。私、スミスです。スミス？人違い？保健室世界？精神病棟長期入院。あ、今の任務か、やっぱり。なぜだと思います？わからない。まあ、わかんないもんだよね、こういうの。やっぱ、自覚がないのが、やっぱり、そういう病気なんだろう。え、ガビーじゃないの？妹じゃないの？何呼んでんの？一緒に思うよ、一緒に。行こう。家に帰ろう、もう。もうさ、ちょっと待ってよ。なんで普通にいるのね。どんな病院なの？清掃が行き届いてない。なっちゃうやつじゃん。痛い。足も痛いから、マジで。ガラスが見えます。また山。まだ精神病棟っていうか、まだあれだね。悪夢の中にいるんだろうな。早く行けよ。なんでそこなんだよ。え？積んでんじゃん、これ。いや、これ無理だろ。これ無理ですよ。うわ、マジかよ。ちょっと、教えてくれよ、マジで。先生。なんか、いるんすよ、表になんか。なんで助けてくれないんですか、マジで。なんであんなやつを野放ししてんのよ。お前だろ、お前が犯人なんだろ。マジで、本当に。どうなってやがる。もうこれが俺にとっての悪夢だわ。永遠にやられる。攻略法がちょっと見つからん。なんか知ってるんでしょ、本当は。ねえ。音のある場所に行くんだから、素早く、どっか行けばいいんじゃないか、これ。こうとかさ。無理。あ、行ける？やっぱ何でも試すもんだな。めっちゃ時間かかりました、ここまで。あー、そうやってやんのか。これわかんねえわ。これ初見殺しだろ。あ、待って。で、こっち行く。オッケー。なるほど。いやー、これむずいよ。軽く1時間、30分から1時間考え込みましたね、これ。いやー、裏技やな。もう、もはやここまで言うと裏技だわ。で、やっと来たけど。何があんの？
血がいっぱいあるわけど、いっぱいいっぱいあるけど。え、何？あ、ガラス今踏んだのか。ってことはまた来るかな。めっちゃピチョンピチョンしてるけど。いなさそうですね。よし。お、エグジット。出れるか？いやー、出たくない。これは中にいた方がマシなやつ。え？何やってんのこれ。新体操。え、うっそーん。子供に戻った。若返った。男の子なのにウサギなの？まあいいんだけど別に。引きずってますよ。完全に若返ってるわ。妹の部屋割れてるもんけど、これ妹ちゃんがいない。どこ行った？妹ちゃん、ウサギで遊ぼう。ウサギで。だから暗いっての。もう俺がこの歳だったらもう絶対泣いてるわこんなの。じじじ言ってる。何？パパッと行こう。パパッと。驚き要素なしで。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 OK です、OK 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 です。このパターンはまたあの、巨人組んでるか。こっち行こう。お母さんとお父さんはどうしたの？なんでこの部屋こんな広いの？またかよもう。何言う？主食はスパゲッティですか？マジで。なんで赤いのか知らんけど。トマト練り込みスパゲッティ、トマト練り込みパスタか。なんか、あ、俺の影。あ、なんかすいません。俺の影でした。どっかあったっけな。なんかあったようには見えなかったけど。あれ？部屋子？部屋、え？え？え？なになになに？やめて。もう行こう行こう、もう行こう。うっそでしょんかー。なんかいる？え？なになになに？はい。やっと来たわ。見せたものがこ、来てこっちだよ。誰？ガビー？スミス？ちょっと早いっす。あ、もう迷子です。あ、もうダメです、もう。もう見つかんないっす。じゃ、早すぎます、ちょっと。それは分かってるんですけど、ちょっと早いっすよ、ちょっと。こっちとら体力ないんだから、あーもう疲れた、もう。どっち行ったの、これ。下？上か。めっちゃゼハゼ入ってるからね。めっちゃすげえ、めっちゃゼハゼハしてる。頑張れ。こっちか。おう。早く。だから体力考えてマジで早っ。あ、やっと着いた。あ、お墓ですね。やっと着いたよ。OK です。また多分最初のあそこに行くのかな。でっかいお墓。あ、ここじゃない？ここ通り過ぎる。ああ、こんなとこで止まっちゃった。頑張れ、あともう少しだ。トーマス頑張れ。こっちか。お墓通り過ぎると思わなかったな。この先何があるっつうの。なんか奥でなんかもう目が見えんもん。鹿、鹿。どっち？下かな？なんか上も怪しいけど。こっちよ。微妙に暗くなってんのかな？すいません、なんかちょくちょく止まっちゃって。スタミナゲージがないもんで。いまいち、どれぐらい走ったら止まるかわからん。OK。
結構道がもう分かんないよ。結構森の、なんでやねんお兄さんこちらっつってめっちゃ泣いてるよ。やっぱ妹かと思ったらまた起きた。マジでネバーエンディングだ。なんで何マジで本当に。スミス？お人形になってるよスミス。こっちへ。子供状態での精神病棟。血はないけど。なんかいそう。なんかいそう。なんかいそうだな。いないな。全然勘が当たらない。ここも入れないね。さすがになんかいない。何もいない。怖いな。 BGM も聞こえないし、あんまりこれ行かない方がいいんじゃない。明かり持って行きましょう的なやつでしょこれ。結構暗くなってますが、明かりが欲しいな。ちょっとお前らなんで遊びたいのか俺と。絶対遊びたいんだろお前ら。めっちゃまばたきしてるし動いてるし。遅いからまだいいけどさ、動くね。何ダイニングホール、食べるとこね。食べるとこってか調理場かな。キッチン、もう何回目かわからないキッチンです。お美味しそうだなお前に会うのも3回目だなあの暗いとこ行かなくてよかったかもね。さっきの2箇所あったけど何もなさそう。あれ右のあれも神様の絵っぽいよな。神を呪っているのか。こっち行ってみようか。このゲームの感じだと手前のやつより奥の方が重要っぽいんだよな。これ触ら、これさあどうなんだろうね。やられちゃうのかな。いなそう。あー手前にいた、手前いた。地味だけどいた。一応触れないように気をつけよう。前から来ることはないから大丈夫だろうけど。うわ妹の怨念みたいなもんか。妹があれ何もないよ。外れなんて同じでしょ。ここまで来てちょっと嘘でしょ。いやそれはないよ、それはないよ。うわー美味しそうこれはなんだ、今のやられてよかったやつかな。そういうのあるからな。今やられるしかなかったよね。あ、合ってるっぽい。あ、妹いるじゃんよ。寝てんじゃん。はい、ほっぺんちゅう。おやすみな。ん？ん？ん？ということで、唐突な終わりを迎えました。どういうことなんだろう最後。なんかちゃんと意味を持たしてるんだろうけどね。まあけどまずわかるのは妹は亡くなってますね。で多分それで病んじゃって、で最後妹にほっぺにチューしたっていうのはどういうことなんだろうね。
最後ちゃんと妹の、なんて言うんだろうね、そのお別れを認めたっていうのかね、自分の中で消化しきったっていうのかな、そんな感じなのかな。自分はまあね、そういう感じをね、感じっていうかそういうイメージを持ちましたが、まあ、明確な答えは分かりませんけどね。もうね、ドッキリ系はね、心臓はやばいです。俺の中じゃ3回は鳥肌立ちました、今回。まあ最初のね、初めてだね、多分初めてやるホラーゲームにしては、まあ結構初っ端からハードル高めのゲームやっちゃったのかなとは思ってますが、まあね、最後までね、なんとくじけずプレイできてよかったと思います。これいつまで続くんだろう。スキップできるのかな。あ、オッケー。悪魔まだ続く。まあとりあえず、まあ、とりあえずね、クリアにします。今回ね、見ていただいてありがとうございました。ネバーエンディングナイトメアでした。バイバイ。